ほらな。これね、うん。10万どこ字取ってやっからこれで。うん。なんでどうするの？どうする？火触ってたらダメだからね。うん。少し上でやっとかないと。そうそうそう、ついだよ。その頻度がくっつけんだよ。うん。今ついたら今度字が写真撮ってやっからこれ2つもぜ。うん。はい。こう今これ持つよ、スマホ置いて字が撮ってやっから。この上やんな、プラスチックだからダメになっちゃうから。うん。明るいようにして明るい、ついたらこのプラスチックのとこから取んないと。うん。はいはい、これも煙大事だよ、吸わねえもんな。うん。煙な。あれまだ消えてた。これ風があって消えちゃうんだな。うん。この頻度が触んないよ。この上でやんだからね。うん。そうそう。これこうやってこと火の玉が、うん。これパチパチパチ火の玉になってパチパチ、うん。パチパチするんだよ。終わっちゃった。あんまり火の上でやんだよ、火の玉の上で。そうそうそう。あれ口からせや。この火はなんだよこれ。お
明るいね。うんね。うん向こう行ってっからな、うん数がな。焼けてつかんね、あんまり足。もうこれの残してて明日の切ったな。明日うん明日もやってうんこれあと半分ぐらいあるもん。うんどうですか、やっちゃうの、明日やったよまだ。どうする、あと何もう一回やる。うんもう一回やったらもう終わりにすって。うんこれも明日だね。うんうんやったね、一気にやってた。な、これ明日にしよう。うん
근데 오아리니? 응. 뭐 그렇게 시작하니? 응.